皆さんこんにちは、暇な女でおなじみのひまこと申します。お魚水槽でございます。前にですね、お魚水槽の水質を改善しようみたいな感じでね、いろいろとオーバーフロー化させたりだとか、硝酸塩除去剤を使ってみたりだとか、本当にいろいろとやって、改善をさせたんですけど、なんかね、いまいち調子が上がらないと言いますか、この先住イソギンチャクがずっとね、もう元気がない感じなんですね。で、硝酸塩除去剤を使うのをやめていたんで、それで硝酸塩が上がっているのかなってね、久々に水質を測ってみたところ、なんと、硝酸塩が 76ppm、リン酸塩が 0.85ppm っていう驚きの、数値を叩き出してしまいました。はい。で、なんでっていう、一応この90センチ水槽なんですけど、ろ過層が、60センチで、外部フィルターもエーハイム2217とエココンフォートの2234の2台がついてます、この水槽で。水替えは2、3日に1回、10リットルを変えてます。で、餌は海藻70のスプーンに、3分の2くらいかな、そんなくらいの量を、1日1回で、この管理でなんでこんな数値になってしまうんだろうと、改めて考えましてですね。で、普通これだけ頑張って水替えとかもしてたら、多分もっとね、水質マシだと思うんですよ。で、いろいろと考えた結果、そういえばこの水槽の回転数ってどうなってるんだろうって、そこに行き着きまして、で、今までこのオーバーフロー化をさせた、やったーっていう、そのオーバーフロー化をさせたこと自体に満足して、それが正しく機能してるかどうかをちょっとね、微塵も考えてなかったなと、いうことに気づきました。はい。で、さっきから言ってるね、回転数とは何ぞやというお話なんですけども、今この水槽、90センチ規格水槽なんですけど、水量が、約157リットルで、ろ過層が60センチ規格水槽で、水がね、3分の2くらいしか入ってないんで、だいたい40リットルくらいかなと考えて、ろ過層の水と、水槽の、水を合わせると総水量が約200リットルぐらいになります。で、回転数っていうのはこの、水の量を1時間にどれだけ動かすかっていう数字になります。調べたところ、60センチまでの水槽は、だいたい7回から10回転くらいが普通だそうで、で、90センチから120センチの水槽だと、5回から6回転くらいが平均だそうです。それ以上の大型水槽になってくると、だいたい3回転くらいが目安だそうです。なので、私のこのお魚水槽は、90センチなんで、5、6回転ぐらいが望ましいということになるんですが、ざっとね、大まかに今この状態でこの水槽の、回転数を測ったところですね、なんと3回転くらいしかしていないことが発覚いたしました。これってどういうことなのかっていうとですね、水槽の中の水とろ過層の中の水があんまりね、入れ替わってないってことになるんですね。とってもね、ゆっくり動くんで、せっかくこう汚れた水がね、ろ過層で、きれいにろ過されてるのに、そのきれいになった水が、水槽の方にね、ドバドバーっと戻っていっていないっていう状態になっております。つまり水槽の水もろ過層の水もあんまり動きがなくてですね、オーバーフローにしている意味がないと、本来の機能をね、十分に発揮できていない状態になってしまっているんですね。
で、今私がこの水槽で給水に使っているのがリオプラス1400というポンプで、最大流量が毎時28リットルと書いてあります。で、これはまあ文字通り1分間に28リットルの水が出せますよということなんですけど、まあ、このね流量だと1時間に8回転できてないとおかしいんですね。計算が合わなくなるんですけど、なのに実際は、3回転くらいしかしていないと、なんでってなりますよね。はい、私いろいろと勉強してまいりました。結論から申しますとですね、倍以上の流量のポンプを買わないといけなかったということになります。はい、どういうことなのかというとですね、この最大流量っていうのは何の抵抗もない、ただ水槽にねポンプを入れただけの状態で発揮する流量のことであって、ホースや塩ビ管につないで1メートル2メートル離れた、ところにね水を送り出すってなると、もうかなりね流量が変わってきてしまうんですね。なぜかというと地球にはね重力がありますよね。ということは下から上に水を押し上げるポンプにとって押し上げる距離が長ければ長いほど先の方でね抵抗が生まれてきてしまいます。で、重力だけじゃなくてこう配管とかホースを通る時にもですね抵抗がかかってしまって、で勢いがどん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 落ちていってしまうわけですね。つまり、毎分28リットルのポンプだけど、もろもろの抵抗がかかるとその力はね常に 100% にはならないということなんですね。そこで大事になってくるのが、最大用程という数字なんですけど、最大用程っていうのはねこのポンプはこのくらいまで水を押し上げることができますよっていう数字になります。なので、最大用程2メートルって書いてあったら、まあ、ポンプから、水槽までのねホースの長さを2メートル以内にしないと、水が送れませんよっていうことになるんですけども、まあ、さっきも言った通り重力だとか、抵抗だとかねかかるとですねその数字も、また変わってきてしまうんですね。で、この流量と用程の高さだったり、ホースの長さだったりの計算方法もちゃんとねあるみたいなんですけど、私はね物理と数学が大嫌いで、真面目に学習してこなかった人間なんで、ちょっとねここでね皆さんに一から丁寧に説明できるような学が、ございませんので、なのでまあ用程流量計算みたいな感じでですねちょっと各自でググっていただきまして、そしたらね詳しい計算方法出てくると思うんで、まあ、せっかくこう動画を見てくださっていて申し訳ないんですけども、そちらについてはね、各自で、検索して確認していただけると、助かります。で、じゃあね結局どのポンプを選べばいいのというお話に戻ってくるんですけど、まあ、大抵のポンプはですねろ過槽から水槽までつなぐとですねまあほぼほぼ半分くらい流量が落ちるそうです。なので、最初に申しました通り倍以上の水流、流量のポンプを買っておけば間違いないと、そういうことになります。まあ、これはね1年ほど前私がね水槽を初めてオーバーフロー化させた時にですね X でフォロワーさんに教えていただいたことなんですけど、当時の私はねその用程っていうのがいまいち理解できていなくて、で最大流量だけ見て、ポンプを買ってしまったんですね。なので、まあ、流量は合ってるのにこの半分くらいの回転数しか出せてないっていう現状になってしまっていたわけですね。なので、これからオーバーフローを始める方はですね私のような失敗はせずにですね、正しい計算で、正しい流量のポンプを選んでいただけたらと思います。ということで、回転数の計算の方法なんですけど、私の水槽だとですね総水量が約200リットルで、200リットルを6回動かすってことはですね、200リットル ×6 回で、1200リットル、つまり、1時間で1200リットルの水量を動かさないといけないということになります。
分計算だと、1200リットルを60分で割ればいいんで、1200リットル割る60分イコール20ということで、1分あたりの流量は20リットルになります。なので、毎時1200リットルか、毎分20リットルのポンプを選べば200リットルの水を1時間で6回転させることができますが、さっきも言った通りですね、用程や抵抗なんかを考えると、ろ過槽から水槽にね水を送る間に流量が半分くらい落ちてしまうんで、倍の、毎時2200リットルか毎分40リットルのポンプを選びましょうということになります。まあポンプもそうなんですけど、外部フィルターとかプロテインスキマーなんかもですね、大きめを買った方がいい話でございますね。大きいのはね流量を絞れば小さくできるけど、小さいのはねどう頑張っても大きくできないんで、無駄な買い物をしないためにもですね、そういう外部とか、スキマーなんかの用品はですね、ちょっとね大きめのものを買っておけば、まず間違いはないかなと思います。と言いつつですね、今回私がね新しく購入したポンプは毎分40リットルっていうね、ちょっとギリギリのポンプなんですけども、ポンプを変えた後の水槽がこちらです。はい、わかりますでしょうか。今まではね右半分くらいまでしか水面が動いてなかったんですけど、新しいポンプに変えてからね、左の端までしっかりと水が流れていくようになりました。で、回転数も測ってみたところ、だいたいね 6,7 回転くらいするようになりました。なのでね、これでしっかりと水を回して、ちょっとでも水質が改善安定してくれたらなと、思います。ちなみにですね、回転数の簡単な測り方なんですけども、1リットルの計量カップをポンプからね水が出てくるところに入れまして、1リットル溜まるのに何秒かかるかを数えます。で、例えばね、3秒かかったとしたらですね、1分間つまり、60秒ですね、60秒でたまる水の量は、60秒割る3秒で20リットルということになります。で、この20リットルに1時間の60分をかけると、20リットルかける60分で1200リットルになります。つまり、このポンプだと、1時間1200リットルの水が動きますよということになるので、あとはこのね、1200リットルを自分の水槽の総水量で、割ればですね、回転数がわかるということなんですね。私の水槽だとね、総水量が約200リットルなんで、1200リットル割る200リットルで、回転数は6回ということになります。こうね、私みたいにちゃんとこまめに水替えもしてるのに、水槽の調子が全然良くならないって方はですね、この方法で一度回転数調べてみてはいかがでしょうか。結構見落とされてる方が多いそうです。で、ろ過槽にね、ろ材いっぱい入れたり、良い隙間を使ってもですね、そもそもの水がね、循環できてなければですね、全然意味がなくなってしまいますんで、水槽の不調を感じてる方はね、ぜひ今一度回転数の見直しをしてみてはいかがでしょうか。はい、というわけで今回の動画はオーバーフロー水槽の回転数について考えるでしたね。ヒマチューブとは思えない、真面目な動画になってしまいましたが、大丈夫だったでしょうか。ここまでね話しておいてなんなんですけど、全部ねネットで調べて勝手に解釈して喋ってるだけなんで、いやこれ違うくない？っていうところがあるかもしれません。なのでね、ぜひとも、コメントでね訂正なり補足なりしていただけますとね、大変助かります。はい、この動画を見ているね初心者の方の助けにもなりますんで、有識者の方はね、間違い等ございましたら、コメントにてズバッとねご指摘いただけますようよろしくお願いいたします。なんせね物理と数学がね大嫌いマンなんで、合ってんのかなこれって思いながら、この動画を作っております。
で、回転数をね上げたことによって水槽がどうなったかっていう結果もですね、また動画にできたらなと思っておりますんで、この動画が良いと思った方はね、ぜひチャンネル登録、グッドボタンポチーをよろしくお願いいたします。最近買った、生態や最近食べて美味しかったもの、最近遊んで面白かったゲームなどなど、何でもいいんで気軽にコメントも残していただけると励みになります。ちなみに私はモンハンワールドとアイスボーンを、Steam で買い直しまして、で一から遊んだんですけどもね、やっぱ楽しかったですね。はい、ずっとねソロで、やってたんですけども、後半になるにつれてね、仲間と一緒に協力してモンスターを狩れみたいなことを言われてね、ぼっちプレイの私はとても悲しくなりました。はい、というわけで最後までご視聴くださいましてありがとうございました。また次の動画でお会いいたしましょう。バイバイ。